駅攻略第55弾。今日は2021年5月30日ということで、日本ダービー開催日の京王競馬場線、東府中駅と府中競馬正門前駅を見ていきましょう。このチャンネルでは、元駅員のアゼロがノンキルのナレーションとともに、駅での便利な乗り換え方法やトリビア、旅行の様子などを週1本程度不定期にお届けしますので、お見逃しのないよう、ぜひぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。通知設定もお忘れなく。今回競馬場へ案内してくれるのは、なんと47編成でした。縁起いいですね。調布駅で各駅停車に乗り換えです。来た列車は7778編成、連番ですね。競馬場からの歓迎を受けつつ、到着したのは東府中駅。しかもお天気雨が降っていたので、今思えば馬券を買っておけばよかったなぁなんて思いながらの撮影でした。競馬場線はこの東府中駅から左側に分岐していきます。直進すると府中駅です。それにしてもこの日はひたすら7000系に合う日でした。まずは競馬場線がどこにあるのかの確認です。新宿駅から特急や準特急で来た場合、調布駅で各駅停車に乗り換えて5駅目、東府中駅から府中競馬正門前駅までたった1駅伸びているのが競馬場線です。各駅停車以外にも準特急と急行の線が伸びていることにも注目です。定期便はありませんが、臨時で運転されることがあります。東府中駅はホームが3つに線路が4本の3面4線の構造。画面右側から1番ホーム、2番ホームの順で、左端が4番ホームです。競馬場専用の1番ホームは2両編成分のみの長さしかありません。このように2番ホームから競馬場線が発車しますが、1番ホームは18時55分から使用されるようです。配線図はこの通り。東府中から府中競馬正門前駅間はわずか 900m ですが、伏線となっています。東府中駅手前に平面交差こそあるものの、高頻度で新宿側から2番線を使い競馬場線へ、そして競馬場線から4番線を使い新宿側へ流せるようになっています。さらには京王八王子方面からも2番線に進入できる配線なので、スイッチバックこそ発生しますが、直通させることも可能な配線です。2、3番ホームで緩急接続もできますし、競馬場線への力の入れようがうかがえます。競馬場線内を往復する列車は赤線のルートをピストン輸送する形です。府中競馬正門前駅の2番ホームは草が生えてたので、しばらく使われてなさそうです。9線系の第1編成がヘッドマークをつけていました。改札付近へやってきました。東京競馬場の最寄り駅ではありませんが、ポスターの掲示板に馬停があしらわれています。東京競馬の案内も掲示されています。このように1番線は平日と土休日の夜間のみ使用されます。使用されない時間帯は閉鎖されます。さて、そろそろ府中競馬正門前駅に向かいましょう。やってきたのは7000系2プラス6の8両編成。7000系は2、4、6、8、14編成があるので、競馬場線のような利用者数に波がある区間に細かい対応ができる京王線唯一の形式です。
せっかくなので全面展望でお送りします。このすぐ右側の踏切は人身事故が多発している東府中2号踏切、甲州街道と交差する踏切ですが、首都圏で唯一高齢者などへの対策が求められた踏切です。京王線と分岐して競馬場線を走行中です。このように昔から草が生えているのですが、これは東京競馬場の芝生をイメージしているというわけではないはずです。ところで京王線には一駅間だけの支線がもう一つあります。動物園線ですね。あちらは単線で、新宿方面からはスイッチバックが必要など、同じイベント路線ながら競馬場線とは異なります。わずか900メートルの路線、まだ走り出してすぐですが、まもなく終点の府中競馬正門前駅です。左側の校舎ホームはしばらく使われていませんが、お手洗いがあるためそこのみ使用ができるようになっています。到着しました。ホームへ降りてみましょう。このように広大な一面二線のホームになっています。競馬開催時は混雑するため、こんな案内も。この駅は特に平日の利用者数が少ない割にホームが広いため、 CM やドラマの撮影でよく使用されます。2番線はこの通り、しばらく使われていません。こちらは臨時改札口、イベント駅ならではの設備ですね。波動用の IC 専用改札もありますね。改札を出るとすぐ東京競馬場の入り口です。駅前はコンビニすらなく、競馬場と住宅しかありません。競馬場の帰りに一杯飲みたい方は府中本町方面に限られそうです。本日は日本ダービーの日ですが、もう出走時間直前だからか、入場者数を制限しているからか、人はほとんどいません。時間があれば府中本町駅方面まで歩こうかと思ったのですが、ここから先は進めなくなっていました。南武線、武蔵野線からは府中本町駅から、同じように東京競馬場へ直結の歩道橋が整備されています。最近ではスマホアプリウマ娘で若い世代に競馬の人気が高まっているようです。レースが終わったようです。波に飲まれる前に帰ろうと思います。ところで、京王線と競馬には大きな共通点があるのをご存知でしょうか。ヒントは京王線の線路の幅です。線路幅1372ミリメートル。
これは馬車機関と呼ばれており、都電の前身にあたる東京馬車鉄道が採用した機関なのです。馬車用の機関を採用した鉄道が現在は競馬場へ乗客を運んでいるのは、ちょっとした巡り合わせでしょうか。京王線は沿線にイベント施設が多い路線でもあります。競馬場の他にも飛田給の味の素スタジアム、多摩動物公園、高尾山、京王多摩川には競輪もあります。この日は競馬場線では臨時列車は運転がありませんでしたが、味の素スタジアムで試合があったため、飛田給に特急、準特急が臨時停車するダイヤになっていました。帰りに飛田給から特急に乗って帰れたので、臨時列車こそなかったものの、乗り換え検索アプリの結果より早く帰ることができました。こんなこともあるんですね。次回か次次回は先ほどちょっとだけ触れた東府中2号踏切を取り上げようかと思います。まもなく画面左側に現れる踏切で、首都圏で唯一指定を受けた特に対策が必要とされる踏切です。たった今京王八王子方面に列車が走っていったのをよく覚えておいてください。すぐに次の列車が後を追って走ってきますが、この感覚も踏切を危険にしている要因かと思います。特急が停車する府中駅から競馬場線が分岐していれば、もっとアクセスが良かったところです。競馬場から新宿方面へ向かう場合、時間帯によっては府中駅まで歩いた方が早いこともありそうです。今回は京王競馬場線の東府中駅と府中競馬正門前駅を見てきました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録後はお見逃しのないよう通知設定をご確認ください。まずはスマホでの通知設定をオンにしましょう。 PC ではこの通り、これで新着動画などがお知らせされます。